どうも、ビッグバンチャンネルです。いやー、始まりました。はい。ランキング65、いや、65、全く、権威はないんですけど、やらせていただいてます。谷尾路氏の勝手にランキング。はい。で、ちょっとルール、だけ振り返ると。はい。基本的には、日本の団体に参戦したことがある選手。はい。まあ、例外も入れてもいいです。で、ワンキャッチ、ワンアタックですね。はい。前回ランキングした時は、K1 ルール準拠だったんですけども。キックボクシングの肘なしルール。肘なしルールです。はい。で、現役の選手、はい、過去の選手はいらないで、まあ、現役を思われる選手、はい、今最強は誰かというと、はい、今最強ベスト5、今もう世界で最強の65キロ以下の選手のランキングですね。層が厚いからね、とにかくね。いや、もうこの階級はやばいです。外国人ももうバンバン入ってくる、ね。外国人も熱いし、日本人もめちゃくちゃ熱いし。ということで、じゃあベスト5からお願いします。はい、じゃあ5位いきます。はい、5位は、K1 現世界チャンピオン、大和哲也選手です。なるほどですね。はい。やっぱこう、前回の試合で勝って飛び込んできた感じですね。そうですね。この前の試合で山崎秀明選手を左フック一発で KO という、まあ衝撃の試合だったんですけど、まあでももともと K1 のワールドマックス63キロ以下で、まあ僕も一緒に出てたトーナメントで、大和先生全試合左フックで KO して、もう優勝してたんで、まあその時代からもやっぱ左フックは殿下の宝刀で持ってたんですけど、まあ今回久々に炸裂したなと思って、結局打ち合う時って絶対左フックって使うんで、それを大和選手あんだけ強くコンパクトに打てるんで、もうあれ必殺技ですよね、まさに。はい。まあ山崎さん倒せばそれはランキング入ってきますよね。いや、もちろんもちろん。はい。もちろんです。はい、じゃあベスト4位は、はい、4位。佐々木大蔵選手。佐々木さんですね。はい、これ前回のランキングにも入ってた方。そうですね。今もう8連勝してるのかな。そんなにしてるの？はい。佐々木大蔵選手。で、大和哲也選手にも勝ってるんで、なるほどね、はい、今回は4位に、はい、入れさせていただきました。谷尾さんも対戦されたことありますよね。僕もはい、クラッシュのタイトルマッチでやらせてもらったんですけど、やっぱりストレートの入れ方がめちゃくちゃうまいんで、ジャブからのストレートもすごいうまいし、今もやっぱそれで結構倒してるじゃないですか。やっぱあれはなかなか、特にオーソドックスの選手はなかなか勝てないんじゃないかなって、あのスタイルには。はい、って思います。はい。第3位は、ライズ絶対王者の原口健人選手です。まあ、それは入ってますよね。はい。なるほど、なるほど。原口選手はこの前復帰戦して、1ラウンド KO 勝ちで、はい。めちゃくちゃなんか野獣のような戦いでした。はい。もうめちゃくちゃ打ち合って、もう強引に倒していってたんです、最後。やっぱアグレッシブでいいですよね、原口さんはね。そして、でも原口選手も蹴り技も強いですからね。パンチだけじゃなくて。はい。もうなんで文句なしで3位に選ばせていただきます。はい。2位は、その原口選手に勝ったペットファノム選手です。なるほどです。はい、まあそうですね。直接勝ってますからね。そしてグローリー世界チャンピオンのペット選手はもうサウスポーで、本当になんか変わったことはやんないんですけど、もう単純にもキックボクシングが強いっていう感じなんですよ。パンチも蹴りも、あと軸が半端ない体幹。なんかもう普通にもう変わった技やんないけどもう強いです。シンプルに強いってことですか？シンプルに強い。はい。だから、向こうの人ってやっぱ肘なしルールだとちょっと戸惑ってるようなところあったりしますけど、そういう感じでもないんですか？いや、もう今、結構タイの強い選手って、世界で、海外で試合するんですよね。もう、ムエタイのファイトマネーよりも、まあ、例えばワンとかグローリーに出た方が、ファイトマネーが全然いいんで、だからもう強い選手はもう今そっちに出るようになっていってるんですよ、タイも。だんだん。文句なしで。ペット選手は2位に、ムエタイ最強の2位に選ばせていただきます。わかりました。はい、じゃあ、1位をお願いします。1位はですね、このペット選手に勝てるんじゃないかっていう唯一の日本人を入れさせていただいてます。はい。はい。秋元博樹選手です。そういうことですね。はい。もうそうなります。はい。前回はランキング外でしたが飛び込んできた感じですね。そうですね。もう、ワンで、この前世界チャンピオンになって、ここはもう文句なしじゃないですかね。はい。もう、秋元選手ならペット選手に勝てるんじゃないかなって思わせてくれるような強さがあるんで。まだ秋元選手も25戦して1敗しかしてないですよね。脅威の強さだし、まあもともとビッグバンにもずっと試合して、その通りですね。はい、18戦18勝とかしてたんで、まあ思い入れがあるのもあるんですけど、もうひいき目なしに見ても秋元選手今世界最強なんじゃないかなと、65以下で。はい、って思います。ちょっと動かしたいですけど、はい、前回ランキングにね、当然上位で入ってた山崎さんがまあ負けてしまったとはいえ、はい、入らなかったのなんかあったんですか？まあやっぱりちょっと1年以上試合してなかったのもありますからね。うん、あと、まあ怪我も、なんか深橋選手と前回やった時、まあ練習で眼窩底骨折してて、それ治療してたのと、あと自分の道場を開きましたよね。なるほどね。はい。まあそれもあって1年以上ブランクがあったんで、
で、まあ、今回ちょっと復帰戦というか、防衛戦、山本選手に負けてしまったんで、まあ、今回ちょっとランク外にさせていただいて、そうですね、山本さんが5位ですよね。そうです、その上におかげみたいな。そうです、ただもう65は層がめちゃくちゃ厚いんで、1回負けちゃうとグッと落ちちゃったりするわけですね。そうですね、まあ、試合もそんなに頻繁にあるわけじゃないから、1回の試合がやっぱりこの変動しますよね、すごい。で、そのじゃあ1位になった秋元さんなんですけれども、はい、今おっしゃっていただいたようにビッグマンでもね、確か 7,、はい、7回ぐらい出場されてて、そうですね、でこれまでもこのランキングの動画出すまでも、秋元さんと俊太さんとか、はい、秋元天心とかね、はい、すごい動画出してきたんですけど、ね、はい、まだありますよね、動画。まだあるんですよ、はい、秋元くんがファールカップつけ忘れた試合です。はい、どういう試合か。ファールカップつけ忘れて1点減点してからの試合です。はい、かなりまあレアっちゃレアな、めっちゃレアです。はい、もう会場内でファールカップつけ直してましたね。まあちょっとその秘蔵映像も公開します、ここで。はい、でもこのランキング動画終わったらまた出してる。そうですね、はい、他にも秋元選手の試合、俊太さんとの試合、はい、ターボ選手の試合、はいはい、あと那須川天心君のエキシビジョンマッチとか、いっぱい公開してるんで、よかったら見てください、はい、あと65以下で、まあ、谷川としこいつ入れてねえぞっていうのいたら、こいつ忘れてるぞっていうのあったら、コメントに入れてください。あといいねボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。